ともとお客さんが見つけてくれて、で、まあ、一度はね、その先生を目指して、教員としてやったんですけど、やっぱりこう美容師としての夢を諦めきれず、まあ、もう一回こう美容師にチャレンジしたいということで、うちにこう中途で入ってきたんですけど、もともとコンテストとかも結構、問いの時代にやってて、結構ウィッグのこうクレディとか、ショーとか撮ったりもしてて、作るのは好きなんだなっていう印象があって、創作意欲が強くて、で今、どっちかってこうスタイリストとしてサロンアカとして、まあ、今、伸び盛りなアリサちゃんって感じなんで。よろしくお願いします。お願いします。あ、いきなり、いきなり、いきなりですね。その、謎リアクション。ヘアキャンプ。ニュービーのご案内。背景早春の早漏近藤様におかれましてはますますのご健勝のことお喜び申し上げます。平素は格別のお引き立ての通り、厚く御礼申し上げます。さてこの度ヘアキャンプではヘアキャンプニュービーを企画しております。この企画は教育カテゴリーにこれから挑戦したいしてほしい次世代美容師の活躍の場を作り可能性を広げるための企画です。選ばれし今をときめく美容師様にはヘアキャンプの完全バックアップのもとライブセミナーに登壇していただきます。今回は近藤愛子様にはこの企画の第1回目を飾る講師としてこちらの招待状をお届けいたします。近藤様のご参加心よりお待ちしております。ヘアキャンプ、森本健司、お願いします。ありがとうございます。いやどうですか、アリサさん。ありがとうございます。セミナー企画ね、いまいちわかんない。アリサさんが第1回目の指名にいただいたっていうことですね、はい、嬉しいです。ロードトゥーセミナー講師っていうことですね。すごい、なんか止まるのかっていう、まだでもこういうなんかニューというついてるんで、しかも第1回目ってこっち選んでいただきすごく嬉しいです。ヘアサロンレコで働いています近藤ありさです。去年レコでこうスタイリストになったんですけど、アシスタントはこう1年半で、一応レコとしては一番最速でスタイリストデビューをいたしました。今はまだ自分のスタイルをこうどうやって発信していくか自分なりに考えながら日々過ごしてます。コースは今まではないですね、はい、ここに入社する前にこう美容学校で教務助手を1年間だけやってたんですけど、なんかそう学生にアドバイスするとかそういう助手はそういう役目なので、こういった感じでメインでやるっていう形は初めて。先生歴は一応ある。先生歴はある。すごいですね、はい、ちょっとなんか固い言葉でちょっと理解に入ってちょっと遅かったね。でも今日まで全然なんか何があるか全然そうだよね、全くね、うん、とりあえず開けといてみたいな感じだったね。何があるんだろうってちょっと思ってました。マジで大抜擢ですね。ありがとうございます。